お待ちください。まもなく1番ホーム各駅停車田無行きが8両編成で参ります。黄色い線の内側でお待ちください。まもなく3番ホーム各駅停車西武新宿行きが8両編成で参ります。黄色い線の内側でお待ちください。まもなく3番ホーム各駅停車西武新宿行きが8両編成で参ります。黄色い線下井草です。お出口は左側です。The next station is 下井草。
田無です。お出口は左側です。この電車は田無止まりです。The next station is Tanashi. This is the last stop of this train. Thank you for using the Saber Line. この電車は次の田無止まりです。先おいでのお客様をお乗り換えください。各駅に止まる本川越駅が降りました向かい側3番、失礼いたしまして4番ホームから32分発です。この間で各駅停車半市前行きお乗り継ぎがございます。忘れ物なさいませんようご注意ください。急行電車は途中上石神井で先行の各駅停車に連絡をいたします。上石神井から先の各駅お急ぎご利用のお客様は向かい側の1番ホームにください。まもなく1番ホーム、急行西武新宿行きが10両編成で参ります。黄色い線の内側でお待ちください。この駅を出ますと、次は上石神井に止まります。配置前お急ぎの方は